けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。いやいや、釣子さんいい時来たね。いや、SNS でずっとチェックしていて、うん、今日これですよね。これ限定カラーです。これです。これ江戸カラーっていうことでいいですか？そうですね、そうですね。トラロスっていうことで店頭販売開始っていうことで、もう今日中には売り切れちゃうんじゃないかって。そうですね、そうですね。渡ったんで、はい、来てみたんですけど、いや、いいタイミングで来たね。いや、やっぱりあの LINE スラックの各 SNS 見とくと、はい、やばい情報がいっぱいあるんで。ありがとうございます。これ絶対ちょっと仕事でもちょっと来ないとダメだよね。いや、今回ね、結構まあまあいい、見やすいカラーなんで、はい、あ、これもしよかったら簡単にコンセプトを、はい、コンセプトですね。今回はまあトラ年ということで、このトラっぽいカラーなんですけど、はい、このね、中に入ってるね、このリフレクトがちょっとトラっぽくないですか？トラ柄っぽい、ね、今までね、まだこれ一回も出したことないプログラムの、はい、あ、プログラム、これ今回初めて、はい、そう、このタイガー関係のやつは初めてで、はい、でね、お腹もね、これ見えるラインスラック浅草ってちゃんと入ってますからね。浅草限定カラーっぽいでしょこれ、はい、ね、で視認性がいいこのね、クラウンカラーとこのピンクのタイガーですね、はい、2色あります。これがまあまだ若干今16日夕方で店頭にあと若干あって、そうですね、少しだけあります。で夜に夜、今日の午前0時、まあ、17日の午前0時から通信販売、はい、受付、メール受付開始です。先着順ということ。そうです、先着順になっちゃいます。うわ、あの、もうなくなり次第終了ってことで、あのね、フライングで、はい、ちょっと今日メールいただいちゃってる方とかいるんですけど、ちょっとすみません、それはもうあのダメなんで、改めて0時から入れてもらえよいといいですかね。はい、こういう縁起物のぜひもんで、はい、で今なんか自分あの、ええ、これ入ってきて、ええ、俺これこの前なかったんじゃないかなっていう、あれ気づいちゃいました。これってだってこれ何ですか、これ。これちょっともうあのワールドレコード、ジャパンレコード、もうババババババッと増えちゃってるんです。これなかったですよね、秋口ちょっと前ぐらい、はい、これって何なんですか。これはあのこちらがですね、ブラウントラウト の, あのワールドレコード、まあ、釣りの大きさとか重さとかの記録ですよね、はいはい、世界記録、日本記録でですね、うちのお母ちゃんがですね、これ去年の10月に高知に釣り行った時に、はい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 、平鈴木のジャパンレコードをあのいただきました。あれ、ジャパンレコードだったんですか。はい、あのレングスレコードですね、レングスで、レングス、うん、こちらのルアーパニックジャックで、まあ、もう販売じゃないんですけど、これ今作ってるやつですね。そうです、そうです、あ、じゃあ発売開始前に、はい、ジャパンレコード出ちゃったんですか。はい、そうです、しかもこれすごいよ。うわー、これがね、パニックジャックっていう、これも今後ね、楽しみなルアーなんですけど、順調にいけばいつぐらい。そうですね、2月末、あ、もうすぐですね、ぐらいには販売できるかなと思います。カラー選定して塗って、そうですね、そうですね。あ、じゃあ春ぐらいまでには形が出てくるかも、うん、そうですね、はい。これどういう、改めてなんですか。これはペンシルベイトとミノーのこのミックスされた感じですね、はい、まあロッドアクションでも動くんですけど、はい、今やっぱりそのリールがハイギアのリールとか流行ってるじゃないですか、はいはい、でデジ巻きすることで、はい、こうなんですかね、いろんなアクション、なんだろう、潜ったり水面飛び出したりとか、まあパニックジャックっていう名前なんですけど、本当に小魚がパニックを起こして水面で暴れるかのようなアクションが、はい、このハイギアリールと組み合わせて使うことでバッチリ出ます。ブラックバスはもちろんいきなり平鈴木のレコード出ちゃった。ということはね、もう本当ね、これ伊藤も僕テスト中に釣ってるし、はい、北海道で、はい、でバスももちろん釣って、はい、シーバスも釣って、はい、あとねブラウントラウトも釣ってるんですけど、はい、フィッシュイーターはねバッチリ釣れる。すげえ、これがうまくいけば2月ぐらいに。そうですなんかほら、もう急にボイル起こった時に、はい、うわーってあたふたするじゃないですか、はい、
僕なんか船乗って竿2本積んでる時は1本はこれつけておくんですよね、はいはい、いやこれ秋口俺も好きなエリアで、はい、ラインスラック号が、はい、まあ、動画でも上がってましたけど、はい、もうここになんか言わしちゃってるけどそうですね、そうですね、ああいうタイミングでも行けるし、そうなんですよ。なんかね、もう本当にあのボイル打ちで釣れるルアーが欲しくて作りました、はい、これ、はい、ぜひ皆さんこれよろしくお願いします、はい、パニックジャック。じゃあちょっと運よくまだ残ってたんで両方とも買って帰りたいと思います。で今日はラッキーガールさんにこのカラーについてちょっと伺っていこうかな。どうですか、ね、島田さんが好きそうだね山田さん好きそうだね、この色ね。じゃあ買ってこうかね。どっちの色が買ってる？あ、こっち。おー、虎年だしね、ありがとう。じゃあ買ってきます小倉さん、はい、今年も1年よろしくお願いします。いやこちらこそよろしくお願いします。いろいろね、楽しいもん今年もね、出せそうなんでぜひ皆さん遊びに来てください。よろしく。